ライトトレイン G で行くゴールドコーストおすすめポイント。7月20日日曜日、ザ・ G という愛称のライトレールがゴールドコーストに開業しました。全長 13km、 16の駅を所要時間約37分をかけて走ります。黄色とブルーの鮮やかな車体がゆっくりとサースポートステーションにやってきました。アジア系の看板が目立つサースポート地区、ここは近い将来大きなチャイナタウンが建設される予定になっています。老舗の大型ショッピングセンターオーストラリアフェア、ここは学生街にも近く、ショッピングセンターを歩いていると世界各国の言葉の会話を耳にすることができます。大型のスーパーからちょっと個性的な小さなお店まで、一日中いても飽きないとっても楽しいショッピングセンターです。オーストラリアフェアを出るとすぐ目の前が7番目の駅、ブロードウォーターパークランドです。ゴールドコーストハイウェイ沿いのマリーナパレードには約3キロにわたってブロードウォーターパークランドが広がっています。家族や仲間たちと健康的な水の遊びをするにはぴったりな場所なんです。サラサラの砂と、ご覧のように穏やかな海、そして小さなお子さんでも安心して遊べるロッププールが併設されています。週末にもなると、ここはたくさんの子どもたちのパーティーが開かれています。ブロードウォーターパークランドには、屋外映画館やファンクションルーム、カフェなども併設されていますよ。水面をゆったりと泳ぐ大型のアヒルは水陸両用車。サーファーズの街をぐるっと観光した後、ドボンと運河に飛び込んで船に変身します。内海の向こうに見えるのがマリナミラージュショッピングセンター。高級ホテルが立ち並ぶ一角にあります。ここにはとっても個性的でおしゃれなお店だけではなく、街で人気の美味しいレストランがたくさんの木を連ねていますよ。ゴールドコーストで最も優雅なホテルといえばパラッツァ・ヴェルサーチ。有名な俳優さんやアーティストがよく宿泊していますよ。さあ、いよいよライトレールはサーファーズパラダイスにやってきました。雲を突き抜けそうな高層アパートと運河に面した優雅な豪邸街、カビルモールと呼ばれる歩行者天国を200メートルほど歩くと、そこはサーファーズパラダイスの海です。サーファーズパラダイスを出発し、やがてライトレールは終着駅のブロードビーチエリアへとやってきます。ジュピターズホテル&カジノゴールドコーストは24時間眠らないホテル。ここではいつも華やかなショーやイベントが催されています。終着駅のブロードビーチサース駅にはパシフィックフェアショッピングセンターがあります。ライトレールザ・Gはゴールドコーストの人気スポットをくまなく巡るとっても便利な交通手段です。ぜひご利用になってみてくださいね。